やべ、何時だ今。本当に世の中の文字は小さすぎて読めない。おいおい勝利、どうしたどうした。お兄ちゃんと呼べ。やだよ。それはともかくだ。ゆうちゃん、これを見ろ。今日は何月何日だ。待って待って、カレンダー読めるだろう。それは。いや、字が小さすぎて読めない。そんな顔に近づけるなよ。でかい字じゃん。何言ってんの。今日は何月何日だ。11月22日だろ。明日は勤労感謝の日でお休み。その前になんかあるだろう。ああ、1122でいい夫婦の日。親父とおふくろの結婚記念日だっけ。いや違ったかな。とにかくいい夫婦の日は確実だろ。そんで昨日から1週間かけて海外旅行行ってるわけだよな、あの人たち。ああ、食べ盛り育ち盛りの可愛い息子2人を置いてな。勝利はもう育ち盛りって年でもないし可愛くもないけどな。なんだと。このゆうちゃんめ、自分だけ育ち盛りで可愛いとか思ってるわけだな。もうかわいい。やめて、そんなこと思ってねえからヘッドロックやめて。愛の抱擁だろうこれは。そういうのほんといいんで。ほら俺婚約者もいる身なんで。まあボルボルな。あれで男装軍服女子ならな。何その呼び方。っていうか勝利、軍服女子がいいならギーゼラさん紹介すっから。何？マジか、紹介しろ。まさか受け入れるとは。なんでだよ。いいだろうギーゼラさん。昼は癒し系美女、夜はハードコア鬼軍曹だろ。ギャップ萌えきたこれ。いや昼夜関係ないけど。そうか、勝利あれオッケーなんだ。いや俺も全然いいと思うよ。でも何かあったら義理のお父さんがギュンターになるけど。ところで話を戻すが。はい。今日は俺の誕生日だ。今日？明日だろ。違う、今日だ。今日は俺渋谷勝利の誕生日なんだよ。ずっと明日だと思い込んでた。それでカレンダーか。そうだ。ここまで俺の誕生日をないがしろにするということは、渋谷家の面々はカレンダーの字が読めないんじゃないかと思ってな。ごめんって。あれでもなんで俺勝利の誕生日を明日って思い込んでたんだろう。それはだな、俺が常々ゆうちゃんの良きお兄ちゃんであろうと心がけているからだ。そう、11月23日は勤労感謝の日などではない。1123でいい兄さんの日。つまり俺の名誉誕生日は明日。なんだ、自分で言ってんじゃん。だったらもう明日でいいだろ。よくない。どうしてゆうちゃんはいつもお兄ちゃんに冷たいんだ。いや勝利が暑苦しいだけだって。ギブ飲んないで。俺今日は普通に学校だし遊んでる暇ねえから。だったら明日のいい兄さんの日は一緒にいてくれるんだろうな。なんでだと。お前の誕生日前後はいっつも新魔国の連中がちょっかいかけてきて兄弟愛を育むのを邪魔するじゃないか。だったら俺の誕生日くらいゆうちゃんを独り占めさせろ。でも俺今週末は草野球チームの練習が。もう野球とお兄ちゃんとどっちが大事なのよ。野球ですけど。いやでも誕生日のことは忘れててごめんって。でさ、プレゼントってプライスレスな感じだとどんなのがいい？プライスレス前提か。ま、いいだろう。明日は俺のおごりで夕飯にうまい肉でも食いに行こう。やったでもそれって俺が幸せなだけじゃん。ゆうちゃんの幸せはお兄ちゃんの幸せだ。
焼肉食べ放題行くか？いやーマジで行く行く。わあお兄ちゃん大好き。それそういう純粋な言葉が聞きたかった。あ、そういや村田んちも今週末は親が仕事で香港行ってて留守なんだって。ご飯村田も誘っていい？嫌だよ。なんで俺があいつに肉をおごらなきゃいけないんだ。ダメ？小首をかしげるな。そうだ、あいつはあさって連れてこい。ボブが来日するからフルコースのディナーにありつける。そんな席に俺たちがくっついていくのアウトじゃない？別に大丈夫だろう。あっち地球の魔王だし、お前神魔国の魔王だし、村田だってボブとは長い付き合いだろう。外交どうせ支払いはボブだ。いいのかな？正直に言うとさ、俺がついてきてほしいんだよ。なんで？それはさ、ほら俺も21だろ。そうだっけ？おい、そこで引っかかるんじゃない。仮に俺たちの住むこの世界が都合15年経っても同じ時間軸を繰り返す、いわゆる磯の会に取り込まれているとしてもだ。そこは華麗に流せ。お前もそろそろ何回16歳の誕生日を祝ってると思ってんだ。はい。それでだな、俺が大学を卒業したらボブは魔王を交代したいんだと。困ったことに。勝利、魔王になるの嫌なのか？いや、チート機能付きでマネーゲームできるし、都知事になるより断然いいかなと。じゃあ問題ないじゃん。まあな、そろそろ楽隠居させてやりたいとも思ってるんだけど、ボブ上位したら自分は消えた方がいいなんて口癖みたいに言ってるからさ。なんで？ボブは特に在位期間が長くて世界的な経済発展の時期と被ってるから、魔族繁栄の象徴みたいになっててな。今もボブ派の幹部魔族が多いんで、そいつらの目のつくところに自分がいると俺の統治の邪魔になるんだと。考えすぎじゃないのかな？まあお前んとこと違ってこっちの魔王は指名制だからな。地球の魔族はめんどくさいんだ。妬みそねみがすごくて。そんなに違うもの？そっちは神王のセレクトだろ、建前として。魔王の資質のあるなしは魂で選別されて生まれる前から決まってるから、周囲から文句が出にくいんだ。ああ、そっか。まあお前はせっかくの黒目黒髪のレア魔王なのに、地球に里子に出されてたせいで苦労したよな。ほら、おふくろが人間だからどうとか。そのネタで絡んできてたのは主にボルフラムだけどな。それが今じゃ嫁だもんな。いや嫁じゃねえし。最初にマイナスつくと後で加点ポイント爆上げで攻略しやすいよな。そうやって何でもゲームに例えるのやめて。まあそんなわけで、ボブの会食にお前と腹黒メガネがいてくれると俺としては都合がいいわけだから、それプライスレスの誕生日プレゼントってことでさ。そんなんでいいならまあ。でも勝利、俺思ったんだけどさ、政治家に秘書っているじゃん。自分の親とか先生とかの支持層を引き継ぐのに後継者が秘書になって付き添ってるの。あるな。だから勝利、あれじゃダメなのかな？まだ勝利は若造なんだし、ボブの秘書やって何年かは修行してさ、その間に頭の固い幹部たちと仲良くなったらいいんじゃないか？そっか、そうだな。そうだよ、勝利は秘書とか似合いそう。なんとなくだけど。なるほどな。切れ者メガネ秘書ってキャラ的に結構需要あるよな。キャラ？よし決めた。俺はしばらくボブの秘書のままでいるぞ。いいと思う。っていうか勝利って結構ボブのこと好きだよな。まあな、子供の頃から知ってるし尊敬できる人生の師匠かな。そういうのいいね。だろう。でも有利は時々頭がいいよ。俺がここんとこずっとモニョモニョしてたことが今一発で解決した。やったー、初めて勝利に褒められた。お兄ちゃんと呼べ、お兄ちゃんと。それになんだその言い方。俺はいつもこうやっていいちゃんかわいいって褒めてんだろ。だから抱きつくなってちょっとそういうのほんといらないですから。
あ、やべ、もうこんな時間じゃん。着替えダッシュで行かないと学校遅刻する。俺の名前は渋谷翔。ごく普通の日本の中流家庭に生まれ、ごく普通に優秀な成績で小中高と進学し、余裕で一橋大に合格した。将来有望前途洋々な、まさに違いのわかる男。ダバダー。なんか感じ悪っていうか、誰に話してんの？ただ一つ違っていたのは、俺様とゆうちゃんは泣く子も黙る魔王様だったのです。これは俺と弟のゆうちゃんの兄弟の絆を描いた壮大な愛の物語なのである。待って、これそういう話じゃないから。えタイトルコール？ここで？ああ、はい。高林智原作マルマシリーズお久しぶりドラマ CD。 今日から魔王兄弟じゃあそんなタイトルじゃねえし。俺のタイトルはこれだ。今日から魔王兄弟、渋谷家は今日も大変。お兄ちゃんの誕生日は本当は11月22日だけど、弟のために11月23日生まれってことにしてもいいやっていうか、もうこの際何でもいいし、ゆうちゃん可愛いよ、ゆうちゃんスペシャル。長じゃなくて、マルマシリーズスペシャルドラマ CD プレゼント for you。 っていうことが朝っぱらからあってさ。相変わらず強烈なブラコンだね。やめろよ。学校から帰ってきたら部屋に書き置きもあったし。書き置き？たまにやるんだよ、家庭内文通。つっても勝利が一方的によこすだけだけど。はあ、愛されてるね。封筒に入ってるから怖くてまだ開けてねえよ。スウェットのポケットに突っ込んだままだ。読んであげなよ。今はいいの、めんどくせえから。で、村田はあさっての夜って大丈夫？もちろん。しっかりお腹空かせていくよ。しかしまさか今日がバカ勝利の誕生日だったなんてな。渋谷、そういうの気にするんだ。今お兄さん部屋にいるの？いや、今夜は大学の友達と集まる用事があるとかで帰るの遅いって。じゃあせっかくだし今から行っちゃう。は？って電話切れてるし。行くってどこへだよ。はーい。誰だこんな時間に。呼ばれて飛び出てじゃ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 ーん。うわ、びっくりした。村田。今電話で喋ってたじゃんか。そうだよ。塾帰りに歩きながらスマホで話してたんだ。ちょうど渋谷ん家の前まで来たからさ。お邪魔しまーす。何しに来たんだよ。そんなの決まってるじゃない。おい、いきなり人んちの風呂場開けんなって。渋谷、風呂上がりにはちゃんと湯船に蓋しといた方がいいよ。あ、忘れてた。ま、今日のところはちょうどいいけど。ってことで、はい、渋谷お手。はい。いや、お手じゃねえよ。腕引っ張んな。腕服のまんま湯船に落ちるとかってまさか村田さん。そう、お風呂から異世界に行くよ。なんで？何しに行くの？ちょっと、うわっ、渦巻いてるよ。渦、風呂の底が抜けて。渋谷は相変わらず慣れないな。そろそろ水くらいはうまく制御してよね。強引すぎるだろ。縁起悪。はい。陛下、お目覚めですか？もう3番目の縁起悪鳥も鳴きましたよ。あの声聞くと新魔国に帰ってきたって気がするよ。おはようコンラッド。そんで
陛下って呼ぶなよな。そうでした。おはよう、ユーリ。朝ごはん持ってきたけど。おお、サンドイッチとフルーツ盛り、食べる食べる。あれ、そういえば村田は昨日は一緒に寝た気がしたんだけど。ああ、芸家なら朝一で神王廟に向かわれたよ。原始巫女から何か頼まれ仕事があるとかで。なんだよあいつ、自分の仕事片付けに来てたのか。やっぱおじいちゃんは朝早いよね。昨べは新魔国に来るのが随分遅かったね。そうなんだよ。今回はなんか村田一人の強引なスタツアーだったから時間調整できなかったんだって。よくわかんないけど。ああ、いつもは大賢者とこちら側とで行き来を調整しているんだ。へえ。なんだよボルフラム、さっきからうるせえな。あ、風邪ひいてんの？引いてない。そうじゃないだろうユーリ。お前というやつは毎回どうしてそう薄情なんだ。白状？なんで？まず今だ。婚約者であるこの僕がわざわざ会いに来てやったのにコンラートとばかり話している。だってお前さっきから眉毛こんな吊り上げて咳ばっかしてたじゃん。それに昨べだって遅くに来たと思ったら大賢者と同衾していた。同衾ってお前なんだそれ？雑巾の親戚？うるさい。僕は有利の生涯の伴侶だぞ。こっちに来たらまず一番最初にこの僕に声をかけるのが礼儀というものだろう。え、そんな礼儀ある？さあ、でもこれはうちの弟なりの甘えポーズなんですよ。不器用で分かりにくいけど。違う。勝手に決めつけるな。その兄貴面もやめろ。だってお兄ちゃんだもん。そういうのやめろ本当に。うわー、デジャブ。わかるわかる。お前も苦労するよなボルフ。世の兄貴ってどうしてこう弟のことは俺が一番分かってますよってアピールしたがるのかね。うざいったらないよ。あ、果物食べる？どれがいい？イチゴ。ああ、それお前好きだもんな。いいよ、どんどん食べな。こうやって食べてる時と寝てる時だけは可愛いんですけどね。ま、可愛いのは認めるよ。バカめ。誰より可愛いのは有利だ。有利を置いて他にないぞ。あのな。だから今夜は僕がここへ呼ばいに来るからな。は？会話の流れ的におかしいだろ。別におかしくはない。婚約者として当然の務めだ。あっそ。ま、ボルフの単語のチョイスがたまにおかしいのは俺はもう慣れた。要は一緒に寝たいんだな。そうだ。わかったよ。じゃあおいで。グレタも入れ違いで留学先に戻っちゃってるし、村田は今夜は神王廟の方に泊まるんだろうし、お前のいびきと寝相の悪さについては俺一人が犠牲になればいいんだしな。うん、夫婦水入らずというやつだ。違うけどな。ああ、お兄ちゃんといえばそっちの長男はどうした？あ、また眉間にこんなシワ寄せて朝から仕事してるとか？いや。ユーリ、落ち着いて聞いてくれ。実はグエンダルは。今向こうですごい音したぞ。毒女の研究室付近です。つい先日アニシナ肝入りの新薬が開発されてしまって。まさかあの爆発音が関係している？ええ、グエンダルはかれこれ3日間人体実験という名の強制労働に駆り出されてるんです。開発責任者のアニシナからは実験はあと4日ほど続くと聞かされている。それで今はグエンちょっと人の形をしていないみたいなので有利に挨拶はできないかも。人の形をしていない？大丈夫だ。きっと一時的なものだ。そのうち元に戻るはずだ。そうだ、兄上ほどの魔力をお持ちならばきっと。うわぁ、全然大丈夫な気がしない。
ボルフ、一人の尊い犠牲が他の多くの者の命を救うということもある。ひってコンラード、魔力を持たない者はアニシナの標的にされないと思っているんだろうが、甘いぞ。僕の放った患者によると、アニシナってすごいんだよ。今度はゼロからの魔力の移植培養方法を編み出してるんだって。という話だからな。うかうかしていると寝首をかかれるぞ。その産業スパイ、ひょっとしなくてもグレタだろう。グレタだよな。個人情報保護のため音声を変えている。いや、お前可愛い娘に何やらせてんだよ。グレタがアニシナさんの毒薬とかでどうにかなっちゃったらどうすんだよ。それはもう遅い。え？お前が留守にしている間にグレタはすっかりアニシナの虜だ。次世代毒女を目指して修行している。なんで止めないんだよ。父親だろ。うるさい。僕だって止められるものなら止めていた。だがあのつぶらな瞳でグレタの将来の夢を応援してくれないお父様なんて大嫌い。一生許さないから。などと言われてみろ。それはごめん、俺が悪かった、ボルフラム。そうだボルフ、この状況をもっと前向きに捉えたらどうだろう。グレタはスパイとして優秀だから、アニシナの動向を探るために張り付かせておけば都合がいい。コンラッド、俺たちの大事なお姫様を駒扱いかよ。ああごめん。教育問題は本当に難しいな。俺はそのあたりとてもアバウトな父親に育てられたから、まあ最悪死ななければいいんじゃないかみたいなざっくりした感覚しか持ち合わせてないんだ。ざっくりしすぎだろ。お前とグレタを一緒にするな。今日は妙に静かだね。強引に話題を変えたな。っていうか静かじゃねえよ。あの爆発音さっきからすごすぎるだろ。でもアニシナの実験は今のところグエンダルの管轄だから。さらっとひどいこと言ってるな。いや本当にユーリがこっちに来てるってのにギュンターを朝から見かけてないんだよ。そういえば見てないな。有利に関することだけは人一倍鼻が利く男なのに。じゃあほっとこうぜ。ほら汁の出しすぎで干からびても困るし。それはそうなんですが、グエンダルがあんな状態の今、国の祭りごとを的確に統括できるのは残念ながらギュンターしかいないので。ギュンターがそんなことできんの？有利、ギュンターは王座だ。もともとは10貴族の中でもズバ抜けて優秀な男なんだぞ。もともとはな。それだけ聞いてると結構すごい人だよね。そう、すごい人だったんですよ。いかん、有利、地雷を踏んだぞ。地雷？ギュンターはコンラートの剣の師匠だ。こいつは幼い頃武人でありながら穏やかで優が極まりなかったギュンターにそれは心酔していたらしい。グエンダル兄上から聞いたことがある。あ、それ俺も前にどこかで聞いたな。誰からだったかな。俺が話したんじゃないですかね。いや、ユーリは全く悪くないんですよ。悪くはないんですが。渋谷いる？あれ村田どうした？ちょっとね。ああ、そっちの2人もお揃いでちょうどよかった。フォンくらいしときょ。入って。はい、ゲイか。ギュンター？陛下、お久しゅうございます。フォン・クライスト・ギュンター、ただいま午前にまかり越しました。わあ、すげえ優雅にひざまずいた。あんた誰？あなた様のしもべギュンターでございます。なんかいつものギュンターでございますっていうのと全然違う。めっちゃイケメン。どうしたんだ？様子がおかしい。
有利を前にして汁の一滴も出していないじゃないか。いやボルフ、それは普段の様子がおかしいんだ。ギュンターさん。はい。ああ、眩しい。なんだこのオーラ。いつものギュンターとは別人みたいじゃんか。確かに別人のようだな。いや別人というよりむしろ昔に戻ったような。ああ、そうなんだよね。どうもフォンクライスト卿、記憶喪失みたいで。記憶喪失？どういうことだよ村健。なんでそんなベタな漫画みたいな展開。それがさ、僕今朝決命城の門のところでばったり彼と会ったんだ。それから2人でブラブラ新大尾まで歩いたんだけどさ。おじいちゃんちの朝の散歩かよ。でついでに裏山も歩くかってなったんだけど、フォンクライスト卿、朝露に濡れた草を踏んで転んで後頭部をしこたま打って、目が覚めたらこれ。私としたことがお恥ずかしい限りです。それからずっとこんな調子なんだけど。ああ、ねえ、ほら見て、頭の後ろに。うわ、すっげえ単行部。これよくもんどかないとやばいって。ああ、ほら。陛下、少々意図ございます。どうかこれ以上はご容赦いただきたく。ねえ、すごいでしょ。確かにすごい。有利にそこまで過剰なスキンシップをされたら、いつものギュンターなら今頃血の海に浮かんでいる。やっぱりおかしい。一体どのあたりの記憶を失っているんだ。僕が見た感じだと渋谷に対する過剰な執着心だけがすっぽり抜けてるみたいなんだよね。現在の魔王が27代目で渋谷有利であることは理解してるんだけど、記憶的には50年前あたりへ逆行しちゃった感じ。50年50年前というと僕が30過ぎか。ああ、そうか。年齢ルールすっかり忘れてたよ。こっちの魔族感覚だと10年くらいだよな。地球のカウントだとボルフの見た目が6歳くらい。そういうことだ。おや、あなたはフォンビーレペルトのバルトラーナの甥い子殿ですか。ああ、ますますお母上に似てこられたツェリ陛下に。ボルフラムでしたね。私の記憶では成人して間もない小さなお子だったのに、もう家督を継がれたのですか。はい。いやでも実はまだ叔父上に貢献を。おい、どうしたんだよボルフ。ギュンタ相手に何かしこまっちゃってんの。うるさい。ギュンター。まさかあなたはウェーラー卿コンラート。なんとあの鼻っ柱の強い少年が随分立派になって。おや、ここ眉のところに深い傷跡がありますね。こんなところに刀傷を受けるとは、またあなたのことですからいけない無茶をしたのでしょう。はい。いえ。一歩間違えば失明するところですよ。いかにもあなたらしいがお気をつけなさい。あなたの体は、いえ、我々魔族の武人は神王陛下と歴代魔王陛下に命を捧げるもの。その鞘に再び剣を収める時まで必ず生きて戦い抜かねばならぬのです。はい、すみませんギュンタ先生。村田何叩かないでよ、痛いって。ギュンターのこと先生とか言ってんだけど。こら渋谷、笑ったら悪いよ。あのバージョンのフォンクライスト卿相手ならああいう反応しちゃっても仕方ないだろう。わかるけど僕やコンラートをそこまでバカにするのならユリ、お前も行ってこい。
ちょ陛下危ない。いきなり押すなよボルってごめんギュンタ。いいえ、ご無事ですか陛下。助けてくれてありがとな。この程度のことでしもべに礼などおっしゃらないでください。わあ、すごいな。陛下を軽々抱き上げて、それで汁も出ないとか、奇跡か。いかん。絵になりすぎてあの距離の近さに怒りすら湧かないぞ。陛下から有利陛下は野球という競技がことのほかお好きだと伺いました。下級兵士とも競技を通じてよく交流をなさっているそうですね。あ、うん。軍の指揮者として、そして国の指導者として大変立派なお心がけです。そう？ただ趣味でやってるだけなんだけど。素晴らしい。ご聡明な陛下にお仕えできて私は幸せ者でございます。わあ、普段と同じこと言ってるのに汁がないと心への響き方が違うわ。汁？いやー、こっちの話。あのさギュンタ、そろそろお姫様抱っこから下ろしてくれる？さすがにこの状態は恥ずかしいから。おや、それは残念。さあどうぞおみ足を陛下。ありがとう。ごめん、俺が間違ってた。あのギュンターはいいギュンターだ。だから言っただろ。あのギュンターでも仕事は十分できそうだな。とか言ってあんた、あのギュンターすげえ好きだろ。なんならこのまま金のギュンターで行きたいんじゃないの？それはユーリ、金のギュンターとはなんだ？ああ、金の斧銀の斧って童話があるんだよ。木こりが使い古しの鉄の斧をうっかり池だか湖だかに落としたら、神様だか妖精だかが出てきて、あなたが落としたのはこの金の斧ですか、銀の斧ですかって聞くんだ。正直者の木こりがどっちでもない鉄の斧だって答えると、最初に落とした斧のおまけに金銀両方の斧までもらえたっていうお得なプレゼントキャンペーンの話だよ。そうするとどこかに鉄のギュンターが転がっていることになるな。さーて、これからどうしようか。どうするというと？記憶喪失のままじゃ不都合もあるだろう。どうやって戻すか考えないと。なあ村田、これって急いで戻さないとまずい案件？いやー、そんなに無理に記憶を戻そうとしなくても、そのままそーっとしておいたらいいんじゃないかって、こっち的には意見が一致してるんだけど。はあ、呆れた。つまり君たちは記憶喪失状態のフォンクライスト教がいいってこと？だって梅雨だくじゃないんだぞ。いいじゃん金牛。いやー、こうなるとがぜんうちのバカ勝利にギーゼラさんを紹介したくなってきたぞ。ギーゼラ？何の話です？勝利か。ユーリの兄上がどうした？いやー、3次元彼女いない歴イコール年齢のうちの勝利がさ、ギーゼラさんいいなーって言ってたんだよ。なんという物好きな。ああ、勇者の称号を与えていいと思う。ギーゼラさんそんなにあれな人かな？ちょっと二面性あるけどさ。ちょっとだと？まあまあ、フォンビーレフェルト教。渋谷はね、今回はお兄さんの誕生日のプレゼントを探しに神魔国へ来たんだよ。そうだったの？そういうことでいいだろ。わかりやすくてさ。それでギーゼラとの見合いをですか。大胆だな。いや、そっちはまた別の話で。でも金のギュンターがお舅さんになるならそれもありかなと思ったわけで、勝利の話で思い出した。どうした渋谷？あれ、こっち流された時ポケットに入れてた気が。何を探してるんだ？勝利からもらった手紙だよ。水色の封筒に入ってるやつ。俺まだ中身読んでなくてさ。渋谷、お風呂でびしょ濡れにした服は血明城のメイドさんたちが洗濯して乾かしてくれてるんじゃないの？
あの時僕たちこっちに着いてすぐ用意してもらった服に着替えたじゃない。ああ、そうだった。じゃああの封筒はもユーリ、う。え、これじゃないですか。あ、その封筒。え、なんで？さっきこちらの部屋に来るときに実は預かってました。髪がくっついてカピカピしてるな。リネンクリーニング担当の娘が洗濯の前に取り出して乾かしておいたそうです。陛下のためにね。親切な子でしょ。それってさ、実はコンラッドのためにやったんじゃないの？え？俺ですか？あ、今のなし恥ずかしい。モテない男子のひがみ丸出しで今つるっと言っちゃったわ。今のマジでなしな。聞かなかったことにして。そんでその子にもありがとうって言っておいてはい。こらユーリ、モテないとはなんだ。え？お前はどこへ行っても引く手あまただろうが、おかげで僕がいつもいらぬ気苦労をしているというのにまるで自覚なしか。このヘナチョコの上に尻がるが。はいはい。それでユーリ陛下、お兄様からのお手紙にはなんと？ギュンターがまともだ。なんだこの安心感。ちょっと待ってね。油性ペンで書いたのかな。結構ちゃんと読める。何背景ゆうちゃん様。ゆうちゃんはおバカチンなので全部ひらがなで書いておくね。この手紙をゆうちゃんが見る頃、お兄ちゃんは多分大学のお友達のうちで徹夜で新作のゲームをやっていると思います。マジで全部ひらがなかよ。うわー、たどたどしい勝利の声で再生される。めっちゃうざい。徹夜で新作ゲームだ？いらねえこんな情報。なので23日はお昼くらいまで寝ているかもしれませんが、気にせず起こしてください。ほっぺを叩いても馬乗りになっても構いません。耳元で肉肉とささやいてくれても OK です。なんだこれ。お兄ちゃんが起きるまであの手この手で頑張ってね。お兄ちゃんはゆうちゃんが一生懸命起こしてくれるのをとっても楽しみにしています。勝利は一体俺に何を求めてるんだ？追伸フォンクライスト教のお嬢さんにくれぐれもよろしくお伝えください。うわ、マジでギーゼラさん狙ってるこの人。こんなことあんまり言いたくないけど、ちょっと気持ち悪い。俺もそう思ってるから気にすんな。娘がどうかいたしましたか？フォンクライスト教、ギーゼラさんを養女にしたのは覚えてる？ええ、癒しの魔力の強い子で母が孫として育てたいと。そのギーゼラを陛下の兄上が未来のお嫁さんにしたいんだそうだ。え？それは大変光栄なことですが、娘は縁組には少し若いかと。それ50年前の記憶じゃないのか？今のギーゼラはコンラードと同じくらいには育っているぞ。しかも軍属の衛生兵で最強の鬼軍曹だ。鬼？なぜそんなことに？ギュンター、安心してな。すぐ婚約とか結婚とかいう話じゃなくて、最初は一緒にお茶とかその程度だから。誕生日プレゼントの一つはこれでいいんじゃないの渋谷。はい、お見合い決定。どこかいいタイミングで渋谷のお兄さんをこっちに連れてこないとね。待てって村田、早すぎ。うちの勝利はともかくギーゼルさんの意思確認をしてからじゃなきゃダメだ。今時親のつてで見合いとか女の子にしたら苦痛だぞ。できるだけ自然に出会ってこううまいこと恋に落ちたらその先考えるってのでよくない？渋谷、そういうこと言ってるやつに限って結婚したい時に相手が見つからなかったりするんだよ。なんだよその言い方。お前いくら精神年齢がおじいちゃんだからって価値観古すぎだろ。大丈夫だユーリ。最初こそ見合いによる縁組だったとしても、そこから愛を育めばいいんだ。あれ、気のせいかな。
今なんかボルフがちょっといいこと言った。考えてもみろ。僕たちの関係がまさにそうだ。え、違うよな。ビンタからの決闘だろ。見合い要素ないよな。僕はあれを見合いと受け止めている。受け止めんなよ。でもよかったじゃない。渋谷みたいな優柔不断なタイプはフォンビーレフェルト卿ぐらいグイグイ押してくる相手じゃないと話が進まないもんね。いや、話進める気ないんで。ダメ男が押しかけ女房に押し切られるのって全中二病男子の憧れだろ。ラブコメの王道じゃない。村田、まず根本的なところをよーく考えてみろよ。何度も言うけどさ、俺たち男同士だぞ。はいブッブー、渋谷くんアウト。時代は変わったんだよ。今時そんなのお断りの理由になんないですから。待て。今のそれはこの作品の根幹を揺るがす発言のような気が。別に揺るぎはしないでしょう。ほら渋谷のお兄さんも言ってたじゃない。え、なんて？フォンビーレフェルト卿か。ゆうちゃん安心しろ。高度に政治的な俺は同性婚賛成派だから。ただな、ボルボルには実は男装女子でみたいな隠し設定が欲しかったよな。いいツンデレであることに男女の性差はないから、そこはゆうちゃんのセレクトを尊重するぞ。なんだこれ。僕は男装女子とやらではないぞ。分かってるよ。っていうかなんだその勝利のコメント。お兄さんなりのエールなんじゃない？村田ってさ、どこからそういう情報を引っ張ってくるわけ？知ってるだろ。僕は記憶力がすごくいいんだよ。渋谷と同じところで同じ話を聞いてても僕の中にだけそれが消えずに残るんだ。フォンビーレフェルト卿へのコメントだけじゃないよ。君んちのお兄さんの新魔国メンバーに対する評価ってのは一通り頭に入ってるからね。それは興味深い。では俺は彼にどう思われているんでしょう？上良卿、それ聞きたい。はい、もちろん。ああ、自虐じゃないんだ。本当に聞きたいんだね。ええ、はい。なんか怖いな。わかった。じゃできるだけ軽いやつにしとくね。はい。上良卿、一言で言っていけすかない。もうひたすら邪魔なんだけど。生身の女子に大人気って時点で速攻俺的にエネミーだし、俺のお兄ちゃんポジションを脅かす男は全部排除だから。もうウェラー卿と仲良くする理由1ミリも思い浮かばないわ。わあ、相変わらず大人げねえな。これ本当に勝利の言葉ですか？そうだよ。口汚く罵ってないソフトなやつをセレクトしてみたけど。勝利、俺のこと嫌いなんですかね？そもそもなんで好かれてると思うかな。いや、それは同じお兄ちゃんポジションとして。ウェラー卿、君実の弟にもうざがられてるでしょ。なんでそこで驚くんだよ。いや、最近ボルフとは仲がいいな俺と思っていたもので。はあ？今かなり傷ついた。なんだお前、俺のこと嫌いか？別に死ぬほど嫌いとまでは。というかこんな質問をここでするな。そういうところがものすごく鬱陶しい。鬱陶しい。コンラート、追い詰めてはいけません。追いかければ相手は逃げるものです。愛が深いのは良いことですが、過ぎたるはなお及ばざるがごとしと古来から言われているでしょう。自重というものを覚えなさい。はい、先生。すげえよ。なんなのギュンター。正論すぎて涙出そう。つゆだくのギュンターにこの言葉録音して何度も繰り返し聞かせてやりたいよ、本当。つゆだくの意味がよくわかりませんが、お褒めに預かり光栄です。ゲイか。ん？うちの長兄はどうなんでしょう。グエンは俺なんかよりよほど兄貴然としてますよね。ということは
そっちの評価も辛いんじゃないですか。なるほど。どうしても自分と同じ穴に誰か落としたいんだ。上田京、正直言って君、このドラマ CD でかなり評価下げてると思うな。どこの視点で物言ってんだよ村田は。ま、聞いてみたらいいよ。はい、これ。ああ、フォンボルテール卿ね。ああいう優秀なエリート公務員タイプは尊敬に値するね。ふつつかな弟ですが仕事のフォローよろしくって感じ。メンタルで胃とかやられそうだからピロリ菌には気をつけてほしい。うん。ピロリ菌。なんだ高評価じゃん。グエンダルへの評価としては至極真っ当ですね。兄上の評価が高いのは当然のことだ。なぜだ、この差は何なんだ。まあ悩むことでもないよ上田京。かくいう僕だって渋谷のお兄さんからは目の敵にされてるよ。ほら村田ね。まあまずメガネにはいいメガネと悪いメガネがあるんだけど、あいつは間違いなく邪悪な黒メガネ枠だから。あとなんだっけ、小島論の王様も同じ枠だよな。え、俺そりゃ善良メガネに決まってんだろう。ああ、メガネはどうでもいいんだ。とにかく俺と村田の間には深くて暗い川が流れてるんだよ。分かれよ。勝利、メガネのジャンル分けに厳しいよな。邪悪とか失礼しちゃうよね。小島論王と一緒にしないでほしいよ。いや、サラレギーとは確実に同じ枠だろ何言ってんのさ。僕はガリ弁メガネ枠だよ。お前もジャンル分けにうるさいタイプかよ。めんどくさいな。ずいぶん深いため息が出ましたね、コンラード。勝利とは彼が幼い頃から親しくしていたつもりだったからダメージが大きいかな。片思いとは難儀なことですね。ま、ギーゼラとの見合いが成功することを祈っているよ。コンラード、私はいずれギーゼラはあなたと結ばれるのではないかと少し期待をしていたのです。なんでそうなるんだ。あなた方はあの20年前のひどい戦争を生き延びた仲間でしょ。そして共に大切な人を失った。その傷を癒しながら支え合って生きていけるのではないかと。傷の舐め合いをしろって？冗談じゃない。そんな言い方。俺たちはおそらく友人で共に戦う仲間ではあったろうけれども、絶対に交差しない線なんだ。あんたの娘こそがそれを一番よく分かっているだろう。コンラード、彼女はそもそも俺を憎んでいた。同じようにアーダルベルトのこともな。それは。いくら鈍い男親だからってそろそろ気づいてくれよ、ギュンター。ギーゼラが俺やアーダルベルトの存在を認め親しい友人のふりすらしたのは彼女が誰より愛する人の幸せを守るためだ。それ以上でもそれ以下でもない。あの子は自分の手でスザナ・ジュリアの遺体を灰にしました。あなたにしか頼めないと遺言されたから。むごい話もあったもんだ。本当にひどい。ジュリアは俺にも罰ゲームみたいな遺言を残していったよ。そうでしたか。私の望みなど余計なお世話だったのですね。そうは言わない。あんたの思考は明快でとてつもなくメジャー路線だ。そういう男が陛下の補佐についているのはいいことだと思っているよ。それはあまり褒められている気がしません。褒めているんだ。それに俺はあんたを尊敬している。いい年をしていつまでも汚れない白雪のような潔さが好きだった。いい年は余計ですね。あなたも年を重ねて随分と性格が悪くなった。昔はあんなに可愛らしかったのに。父親の教育が悪かったんだろう。はあ、
なんだか調子が狂うな。あんたがまともなのは久しぶりすぎて、いつもと勝手が違う。つくづく失礼な男ですね。なあ、もう全て思い出してるんだろう、ギュンター。そうでなきゃ20年前の戦争の話なんかしない。さあどうでしょう。まだ記憶の亀の蓋が全て開いたとは思えないんですが。コンラッド！ギュンターと何話してんの？師匠と弟子の思い出トーク？ま、そんなところです。あとギーゼラの話かな。あー、でも見合いとかマジ無理しないでいいからな。ええ。でもせっかくのご縁ですから娘にもちゃんと話してみますよ。ありがとう。ってそうだ、ギュンター、あんたが前に匿名で書いた恥ずかしい本、あれまだ在庫がどっかにあったよな。え？恥ずかしい本？そうそう、ベストセラーになってシリーズ化してただろ。あれ1巻からセットにして勝利にプレゼントするのどうかなって。俺のネタ満載だし、前にこっちに来た時読みたそうにしてたから。それは私が書いたものですか？ああ、そこも覚えてないんだ。ますますキンギュンターだな。ユーリ、あの夢日記なら俺の部屋にも新品の在庫があると思うけど。あるんだ、在庫。ありがたいようなそうでもないような。コンラッド、あのギュンターの妄想日記気に入ってんの？それはもちろん。俺の大切な人のことを俺の尊敬する師匠が丹精込めて書いた本だからね。ものは言いようかな。すぐに在庫を取ってくるよ。おい、おっと、さっきからコンラートと何をひそひそやっていた？何もしてねえっての。不安で仕方ありません。私の知らない私は一体どんな恥ずかしいものを書いてしまったのでしょうか。そうだな。あの本で恥ずかしいのは主に俺だし、別にギュンターが気にするようなことは何も。え？陛下が恥辱にまみれるようなものを書いたと？それが事実ならば私はこの場で死んでお詫びをするしか。タイム、金ギュンに死なれたら困る。早まるなギュンター！死んだらダメだギュンター。俺のためを思うならそばにいてくれよ。陛下、ありがたきお言葉。おーい、何騒いでんの？陛下。ん？陛下の兄上の私に対する評価が聞きとうございます。今のフォンクライスト教にはピンとこないと思うけど、はい。あ、この人あれだろ？自分主人公でドリーム小説書いちゃった痛い人だよな。それベストセラーになったんだって。俺なりふり構わないオタクには割と寛容だからさ、汁の出しすぎには注意して創作活動を頑張ってくださいって感じかな。なんだ、高評価じゃないか。やっぱりな、そんな気はしたんだ。ギュンターってこんなに条件揃いまくってるのに、なんでかリア充じゃないもん。勝利的にポイント高いんだよ。私は一体。ユーリ、在庫を取ってきたよ。お、サンキュー。コンラート。どうしたギュンター、顔色が悪いぞ。真っ青だ。その本を、恥ずかしいドリーム小説とやらを見せてギュンター！倒れた。危ない。本の角、後頭部にめっちゃ当たった。当たったな、コブのところに。大丈夫？死んでない？息はある。気絶しているだけだ。おいギュンタ。うわー、白目向いてる。鼻から汁が出ているな。ああ、嫌な予感しかない。ギュンタ。ギュンタ、大丈夫か？ここはユーリ陛下の部屋だ。陛下の？私、神陽廟の裏山を歩いていたはず。
そうだよ、本くらいしときょ。君はそこで滑って転んだんだ。ゲカでもあれ夢ではなかったのですね。ゲカ、いつこちらへお渡りに？ゆうべ真夜中にね。ということはユーリ陛下もご一緒に？ああ、うん、こっちこっち。ギュンター、頭の調子はどう？ビーガーお会いしとうございました。もう私の頭は絶好調でございます。あ、汁きた！目覚めてすぐに陛下と芸家に拝謁が叶うとは。ギュンタはもうこの場で死んでも本望でございます。よせギュンタ！ストップノーモア汁！それ以上出たらマジ死んじゃうから！やっぱりさっきの本がスイッチだったかな。あ、ねえ、体調不良のところ申し訳ないんだけど本くらいしときょ。何でしょう芸家？実はちょっと調べ物がしたいんだ。手伝ってもらえるかな？それはもう喜んで。調べ物は決命城の書庫で？そうだね、城の方で大丈夫だよ。かしこまりました。では先に鍵を取ってまいります村田、ギュンターのあれ、記憶が戻ったみたいだね。ここに置いておくと部屋が血の海になりそうだから連れて行くよ。作業の合間に様子を見ておく。あ、頼む。じゃまた後でね、渋谷。せっかくの金のギュンターが。クズ鉄に戻ったか。短い夢だったな。クズ鉄はかわいそうだろう。あの人だって妄想しなくて興奮しなくて汁さえ出さなきゃ割とまともな人なんだし。お前の言うそれはもうほぼギュンターじゃないな。考えたんだが。なんだ急に。もう一度あれを裏山で転がしてくるというのはどうだろうか。コンラッドさん？よせ、打ちどころが悪ければ大佐殺しの犯人になるぞ。じゃあ新王廟の池に落としてくるとか。あそこに金の斧の妖精は住んでないと思うな。往生際が悪いぞコンラート。あれがいつものシルギュンターだ。ボルフって大人だな。コンラートが子供じみているんだ。すみません、今日はいろいろショックが大きくて。いいじゃん、大人げないコンラッドも金ギュンと同じくらいレアだよ。でもあんまりボルフラムに構うなよ。お兄ちゃんは節度が大事。肝に銘じます。ユーリ、もっと言ってやれ。まあ弟としては本音じゃ結構頼りにしてるし、お兄ちゃんのことを好きだったりするからさ。そこまでは言わなくていい。その有利の言葉はそのまま勝利に伝えるといい。きっと喜ぶよ。それはやだ。別にあいつを喜ばせたくない。どこの弟も本当に素直じゃないな。ところでユーリ、贈り物はもういいのか？ギュンターの日記文学セットと、あとはギーゼラさんとのお見合い話だろ。あとそうだ、さっきの手紙に何か書いてあったな。肉の呪文を唱えろとか、馬乗りになって頬を叩けとか。そうそう。あれ、あともう一枚あった。手紙がか？手前の便箋とくっついててさっきは気づかなかったけど。なんて書いてある？こっちは全部ひらがなじゃないや。よかった。何ゆうちゃん、いやユーリ、お前が弟になってくれたことが俺にとって一番のプレゼントなんだよ。だからいつも元気で、たまには泣いたり落ち込んだりしていいが、病気や怪我はできるだけせずに思う存分自分の人生を切り開いてくれ。幸い兄弟揃って魔のつく自由業になりそうだし、今朝お前が俺にアドバイスくれたように、俺にもお前を助けてやれることがあると思うから。だからこれからもよろしくな。
なんだよもう勝利のくせにカッコつけちゃって。こらゆうちゃん、お兄ちゃんと呼べ。